はい、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ、幼児教育支援 .com 動画版。本日のテーマ、単眼か併眼か、どちらにするかの悩みです。それでは、西荻フレンドリースクール室長の近藤美先生、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。これは結構悩んでる方いるんじゃないですかね。いや、私も悩みます。でも、すごく。やっぱり単眼の方が選んでいただきやすいというところもあるけど、とか。まあでもね、単眼でも落ちるんですよ。単眼だからじゃあ全員入れてくれるかっていうと、そういう問題でもないし、ただね、気持ち的に単眼っていう場合には、やっぱり、それを裏切ることはできないかなってすごくちょっと思うんですよね。そうですね、うん、学校側との信頼関係もありますからね、うん、でまあ兄弟がいなければ別にね、まあ下に、でも兄弟いる人は絶対に単眼にしたものね、蹴ったりすることは絶対できないなっていう風に、でもよくね、平気な人はね、単眼にしといて違うとこ受かったから蹴っちゃって、それでまた明日の妹とか弟の時にまたそこ受けるとかね、はい、そういう人も中にはいるから、何とも言えないんですけれども、ただあるところの学校のその去年の状況っていうのを見たんですけど、そこはまあ単眼の人はまっすぐお金を払うけど、併眼の人は11月のこう、まあ、5日とかは割と後まで、待ってくれる感じなんですよ、特に埼玉の場合って遠納っていうのが、東京は遠納ってないですけど、埼玉は不思議と遠納ってあるんですよ。やっぱり都内よりも日程が手前にある分、都内組のことを意識した日程感になってる。そう、ありがたいなと思うその遠納手続きっていうのがあるんですけど、でそれを見た時にびっくりしたのは、その学校の単眼で受かってる人たちで、その入学しなかったっていう人はいないんですよ。だから、すごく、まあ、受けてる方もとてもいい方たちが多いのか、まあ、本当にそこに行きたいと思って単眼にしてるのか。だから単眼でもちろんね、でも単眼でも落ちてるんですよ、当然。別に全員入ってる気じゃないけど、一応単眼ということで受けた人は、受けて合格いただいた人は、合格いただいた人はやっぱりみんな行ってます。なるほど、すごいですね。そう。で、なんていうのかな、例えば幼稚園なんかのよくある話で、はい、あの付属小学校があって、その付属の幼稚園があって、それでその付属から上がりますか上がりませんかっていう、そういうこう打診みたいなものが夏休み前にあったりとか、そういうふうにこう必ずそういう打診っていうのがあるわけですよね、はい、それで自分たちは幼稚園から小学校に上がりますっていう、そういうこう、まあ誓約書じゃないけど、そういう感じで出しといて、でなおかつそういうこう試験も受けて、それでもちろん上行きますよっていう条件で受けてるから、もう決まったとするんですよね、でも私何例か見たことあるんですけど、そうしておいて上に行きますよって言っても、結局その間に予想を受けちゃうんですよね、そうなんですよ、でもそれのまた悲劇で、その例えば予想を受けちゃって、まあ、はい、そこの幼稚園から上の小学校、付属の小学校、まあ、よりもある程度いいところとか、まあ、なんかね、そういうところに受かっちゃうと、まあ、その、まあ、中には蹴る方もいるんですよ。それによってね、どういうデメリットが生まれるかっていうと、本当にね、蹴ったら、もう例えば11月、まあ、2日とか3日とか4日とかにその付属の幼稚園の人たちが試験があって、まあその後決まりますよね、それでそう決まってるにもかかわらず、まあ合格いただいて上が決まってるにもかかわらず行かないと、はい、そうなった時に行かないと決めた次の日からもうすぐに1日も顔出さず幼稚園を退園してる。ああ、まあそれいけないよね。いけないですよ、そうすると、まあどうしてるのか知らないけど、せっかく慣れ親しんできた幼稚園を親のその都合で次の日からもう3月の、挨拶もできずに、そう挨拶もできず3月の31日までもう出てこれない。あ、
子供には結構整理できない問題かもしれませんね。いや、あると思いますよ。なんで僕幼稚園行かないのっていう、そういうの2つぐらい知ってるかな。そっか、子供の影響もいいけど、でも単になんか学校がすごい困っちゃうでしょうね。そうなんです。予想した、ね、そうすると毎回毎回それを繰り返されると、大変学校が、学校がもう意地が悪くなってきて、同じことが起きないように考えるもちろんそうです、ね、そりゃそうですよね。やっぱり付属だからこそ、そう、信頼関係でね、早めに合格出すところもあるし、遅めに出すところももちろんあったりするんですよ、付属の子にはね、でも中にはいいですよ、付属の幼稚園から小学校受かっても予想を受けても構いませんよって、また幼稚園もあるんですよね、はい、小学校っていうか、だけどそれはなかなか珍しいですよね、行くと決めたのにその行かないっていうことが学校があってすっごいショックなんですよ。そうでしょうね。そう、そうすると何がみんながと思うのはその次の世代ですよ。厳しくなっちゃう、要件が、もう要件が厳しい、条件が厳しくなっちゃうんですよ。もう二度とそういうことしてほしくないって。だから出てかれる方はいいんですけど、後に残された方がね、幼稚園とか学校が疑心暗鬼になっちゃう。そりゃそうですよね。じゃあもうあなたの幼稚園からいくらね、そうやっても枠は何人しか取りませんよとかね、そういうことになっちゃうんですよね。じゃあある意味その先の世代のことまで本当は気を使ってほしいなというところですね、この嘆願問題に関しては。だから嘆願にするっていう、やっぱりもう常識的、こう心情的にもう嘆願にするって決めたらば、やっぱりそれを裏切ってはいけないっていう、そうですね、学校側だって来ると思うから入れてるし、それが嘆願なわけだから、だからやっぱりちょっとでもね、その学校に対して迷いがあって、ここが受かったらこっちに行きたいななんていう思いがある人はやっぱり併願じゃないかと思います。それが正義だ、嘆願の方が有利かなと思いつつも、自分たちがそこに本当 100% 行きたいとか、本当に入るから嘆願にするんじゃなくて、やっぱりそういう思いがないければね、嘆願にすべきではないと私は考えてるんですけどね、はい、これからの出願の際にぜひ参考にしてみてください。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、それでは教室からのお知らせです。西荻フレンドリースクールでは、面接特訓も受付中です。ぜひご活用いただければと思います。願書添削も、ちょっと時期的にすぐにできない可能性もあるんですけれども、まずはご相談いただければ、都度、メール、電話にて対応いたしますので、まずはご相談いただければと思います。子育て幼児教育相談会、平日と土曜日に行っております。体験授業も受付中です。1歳6ヶ月から年長さんまでお待ちしております。連絡先です。電話番号が 03-3390-0750 番。メールアドレスは info@friendly-school.com です。教室では引き続き小学校受験、幼稚園受験、海外での教育、英語教育など幅広いテーマでお話をしてまいります。よろしければぜひチャンネル登録もお願いいたします。本日も最後までありがとうございました。それでは失礼いたします。